1996年 J リーグ年間ゴールランキング、高名声大厳格なジャッジを下すとやる気満々のジョルジーニョ。ああこれこれ素晴らしいね。ゴールっていつ見ても美しいよ。これセンタリングだったのかな、聞いてみたいな。ねえこれなんかディフェンダーのオムラがハットトリックを決めた時のゴールなんだけど、どう？うん、輝いてないね。普通のゴールかな。確かに選手個人には大切なゴールかもしれないけど、チャンスがあってのゴールは、普通のゴールなんだよ。厳しい。じゃあ審査のポイントはどこなの？そう、いいゴールと呼べるものには創造性が必要なんだ。ただ闇雲に打って入ったんじゃなくて、そこに意思があったかどうか、それに流れの中のより難しい状況で周りをちゃんと把握したかどうか、冷静さもポイントだね。さすが、一目でそれら全てを見抜くという。さあジョルジーニョが選んだ年間ゴールベスト10発表だ。第10位はトニーノのラボーナ、川口がやられたあれ。どこからこんなすごいアイデアが出てくるんだ。でもキーパーの川口のポジションが悪かったしね。レイソル次戦ゴールが入ったバウディール。ああよこせって手を挙げてる。相手も気づいたんだけどシュート体勢に入るのが早い。いいゴールだ、素晴らしい。イスキーパーのポジションを見たんだ、マルキーニュスの振り向きざまループが第8位。でもループシュートは他にも北側のやつとかいいのがあったんだけど、どれもバウンドが良かったり、ゴールキーパーのポジションを確認できるくらいプレッシャーが甘かったり、難易度そのものはあまり高くなかった。その点山口のループシュートはパスが後ろからでゴールを見ずに打ってるよ。キーパーのポジションはずっと掴んでいたんだ。すごいインテリジェンスを感じるよね。ゴラッソ。ジョルジーニョも舌を巻いた前園のドリブル突破。たった2タッチだよ、マジックだね。いい仕事をしているけどアシストの山口のパスも忘れちゃいけない。本当に綺麗なロビングのパスを出してる。第4位はドリゼッチ、1人抜いて2人抜いて3人4人5人抜きだい。5月の時の8位から大躍進。確かにシュートは弱いけど力、器用さ、スピード、年間4位は順当じゃない。年間ランキングナンバー3はマスラバル。とまで言わせた。ドリブルやループシュートが上位を占める中、ボレーキックが唯一ランクイン。普通セットプレーではダイレクトプレーを求められる。ワントラップ入れると相手に止めるチャンスや時間を与えてしまうからね。その点基本通りとも言えるんだ。Do jeito que ele pegou ele de voleio, ele bate melhor. É um dos jogadores que tem o melhor chute na J-League esse ano. Mega Ranking No.2 é Santos. No, é isso. Jorginho também queria ver isso. Ah, isso.これだな。コメントの必要はありませんね。ボールを受ける前にほらキーパーが出ているのを確認してみね。すごいよ、キックもいいな。こういうのをブラジルでは3本指のキックというんだけど、アウトで引っ掛ける芸術的なキック、この技術並みじゃないね。こういうことが起こるからサッカーは素晴らしい。だがサンスルーツ祭も第2位。96年間ゴールランキング、エコーのナンバーワンは？プリメイロを選んだのはエディルソン。のドリブルシュート。
3月23日トドロキ競技場、ベルギー対レイソル。こいつはすごいぞ。エジンソはボールを受けた時止まっちゃって北沢のチャージを許しちゃうんだけど、ほら来ると難なくかわしてしまう。サッカーにもいろいろフェイントはあるけど、この回転フェイントの美しさったらないね。しかも技はこれだけじゃない。見てください、ほら股抜き。これはショックです。転んでしまいました。いやー素晴らしいプレーだ。相手はショックでしょうけどね。Só lamentei o Edilson não ter entrado na seleção. Pelo menos dos 11 anos, o jogador que merecia, porque... だからこそ、この年間ランキングの1位は君のものだ。おめでとう、エディウソン。ジョルジーニョさん、お疲れ様でした。去年まではディフェンスのミスからのゴールが多かったけど、今年はアタッカーの創造性から生まれた素晴らしいゴールが目立ってたね。日本のサッカーの質もだんだん良くなっているし、来年はもっと進歩すると思うよ。福島さん、gostaria que você entregasse o troféu pro Edilson. Foi escolhido o melhor gol, aquele gol que ele fez maravilhoso. Eu gostaria que você entregasse para ele. Um grande abraço, Edilson, valeu e parabéns.